on the ice. Because then you can have Takahito Omura. さあ力強く飛び出してきました日本の武良崇人。このフランス大会ではとにかくまずはショートで失敗をしないこと、そう話していたんですが、佐野さん、昨日のショートはいい出来だったんですよね。うん、良かったと思いますよ。その中で迎える今日のフリー、もう一つの彼の目標はショートもフリーも揃えること。さあそのフリーの演技が始まります。日本21歳武良崇人、フリーの曲は将軍。昨日のショートを終えてトップアボットとは 4.53 ポイント差の2位につけました。最初の4回転決めていった。決めたね。いいね、いいね、いいね、いいね。これが持ち味、力強い4回転。本人の中でもぐっと盛り上がるものがあったはずです。このまま落ち着いていってほしいですね。トリプルルッツ、トリプルトーループ、高さもありました。このまんまいってね。このまんま。この後は昨日は非常に高い評価を得ましたトリプルアクセルです。まあ、単独で来ましたけどもね。ここまでは順調。はい、いいです。これが武良にとって初めてグランプリシリーズ2大会に出場するということになったフランス大会です。2大会戦えるからこそ1戦目の失敗を生かせる、取り戻せるんですと上を向いた武良。十分に逆転優勝も狙える位置から今日のフリーを迎えました。トリプルループです。アクセル、ダブルト。本当にこの選手のアクセルは高さがあって綺麗なジャンプです。トリプルサルト、一つ一つ確実に決めていきます。拍手が起きる中、トリプルルッツ単独になりましたね。これが最後のジャンプ。シングルフリップ。さあ、あのシングルフリップがどう響くかですけどね。
手拍子も起きてきました。初の表彰台へ力強くステップを踏んでいきます。昨シーズンの全日本選手権では5位でした武良。ただいつまでも日本第5の男でいるつもりはないはずです。日本には武良もいる、そんな力強い存在証明になったはずです。佐野さん、このフリーの武良の演技いかがだったでしょうか。後半グループになって誰も4回転飛んでないんですよ、まだね、はい、僕はねそれがとっても嫌だったんですが、一発目のこの4回転で見事それを払拭してくれて、あのシングルフリップまでは完璧でしたね。最後のジャンプでした。僕はこのまんま行ってコツンとやりたい。なんでフリップがシングルだったのってね、まあ、ただ逆に言うとそこまではそれだけ良かったと、良かった完璧ノーミスですよ。なんでシングルフリップなのって、親父頼むコツンとやってくれっていう感じですね。本人もそのあたりでこういった苦笑いも出てきているのかもしれませんが、コーチでもあるお父さんに迎えられて、いやー、ただ本当にこの2位からフリーを迎えるというプレッシャーの中で武良見事な演技を見せてくれました。頑張りました。日本風の曲です。将軍に乗せてこのパリで、いやまずはこの4回転見せました。ルッツから入りました、ね、ルッツから来ましたね。まあ、4回転をきれいに決めた後、そうですね、そして得意のアクセルですね。なんで4回転やってくれないんだろう。若干前のめりになったんですけどね、はい、あのトリプルアクセルも大丈夫でした。そして2つ目のトリプルアクセルかな。このどうでしょう、アクセルは、アクセル良かったですよね、はい、いやーこのトリプルサルコー、もうとにかくジャンプは全て見事でした。はい、シングルフリップさえなければね、最後はビシッと決めました武良崇人。さあ得点はどうなるか。現在トップはフランスのアモディオ、214.25 という得点でトップに立っています。笑顔が見えました武良。さあ自身初の表彰台へ、今立ち上がって声援に応えます。まあ、本人も町田の活躍に刺激を受けている、そして自分も続かなくてはいけないんだという話をしていました。自分もファイナルを目指せるレベルにあるとこのフランスで証明したいと話していた武良のフリーの得点。150点超えてきました武良崇人、154.03。がっちりとお父さんと握手を交わして、そしてこの段階で日本の武良がトップに立ちました。この時点でグランプリシリーズ自身初の表彰台は確定させました。